のラジオで3人でっていうのは初めてだから、すごい嬉しくて、こうどういう話しようかなって思った時に、なんだろう、ね、ここ盛り上がってるわ、俺勝手に楽しむから来てくださいよ。そう、そう、マリアちゃんはなんだろう、一緒に遊びに行ったりしたいなっていう話をずっとしてるけど、半年以上、そう、もう去年水着一緒に買いに行って、それを、それを言おうと思ってたんだけど、うん、なんかあの箱根の方かな、に温水プールみたいなのがあるから、そこにね、そう誘おうと思ってた。だから今言った。暖かくなってきたら、ね、3月ぐらいになってきたら、そう、まだね、夏買ってまだ着れてないんですよ。せっかくね、色違いだから、そう、色違い、本当ぜひ行きたい。そう、めちゃめちゃ楽しかった。買ってる時が結構ピークぐらい楽しかった。ピークじゃダメだよ。楽しかった。でもね、なんかね、なんかちゃんと試着とかしてね。した。あの向かい合わせのカーテンの部屋に入って、マリアちゃんも来たケールで漫画のようなやり取りでね、生まれて初めて誰か友達と水着を買いに行くっていうのをしたからドキドキして、私も確か水着買いに行くっていうのは初めてかもしれない。いや、いいなこれね、こういうのを求めてよくわからない中年のおじさんの声が入ったらノイズになっちゃう。そんなことないですよ。これだよ。いや、それを着たいなと思ってて、で2つ水着があって、割と恥ずかしいからこうほぼほぼ隠れてるやつと、ちょっと出てるけど頑張るみたいな、挑戦するのですごい迷ったんだよね。マリアちゃんどっちがいいって聞いたら、マリアちゃんがまさかのちょっと出てる。挑戦しないと思う。そうそう、で私聞いたんですよ、どっちがいいかなって言ったら、母ちゃんはその出てる方が出てる方が良かったんだよ。出てる部分が主張する。え、下腹部が。やめて。いや、君の裸知ってるわけじゃないんだ。頑張りますから今から。細いでしょ、今日で小さいというか。でもだ、あのちょっと出すとね、普段見られちゃう。A じゃないですよ。ごめん、なんか俺のすごいナパーム地雷を踏んだよ。そう、だから夏というか3月ぐらいまでに頑張るから。あ、もう3月か。そう、ここ放送してる時。あ、そっかそっか。そうよ。ちょっと今からめちゃめちゃバキバキにするから。どうした？どうした？急に向いてないよ。頑張り、それ着る機会があったらね、じゃあ一緒にプールに行きましょう。はい、一緒に。あんまり SNS とかで、はい、あの今からプール行くとか言わない方がいいよ。あの変装した祁答院っていうのがどこかに潜んでる可能性があるから。そしたら、あのもう一緒に行きましょう、祁答院さんも。なんだと。一緒にもうプール一緒に楽しんで、なんか多分いただいて、こう遠くから見ていらっしゃるイメージがすごいそうだ、ね、あるんですね。呼ばれてない、あの幼稚園の運動会とか行きそうな感じがする。まあ楽しそうですけどね、見てる分には幼稚園の捕まるんじゃない。